大森和代のいつもつながっているよ渡らせトーク。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、先生今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、もう少したらもう夏休みだねっていう話もさっき、ね、出てて。そうですよね、はい、早いですよね。そうですよね。もういつも毎年早い早いって言いながらね、はい、時間の流れがね、なんかすごく早くなってる気がするんですけど。そうですよ ね、時間の流れが地球自体が早く回転してるのかなとか思ったり、はい、もうなんかその感覚になってしまいますね。でも今日はなんかそういう関連の日なんですよね、はい、そうなんです。7月13日が日本標準時制定記念日という、はいはい、もう標準時間をね。そうですね、はい、あの1886年公布の1889年に、はい、あのいわゆる兵庫県の明石市ですね、東経135度のちょうど乗っかってる、はい、市のその天文展望台、あ、灯台ですかね、か何かが、うん、あの基準になって、そこの時間がもう超えて日本時間ってことになるんですね。はい、あ、東京ではないんですね。そうみたいですね。ね、首都かなと思ったんですけどね。はいはい、そうなんですね。あの北海道からあの南の方までは6分ぐらいの時差が、ね、なんかね、沖縄ぐらいまでは多分6分の時差があるっていう、はい、日本でも時差があるんですね。そうなんですね。ね、中国なんかは大陸大きいので、はい、3時間ぐらい時差があるとかってね。だいぶ、ね、広いですから ね。でも中国は北京が中心だって言ってもね、見ましたのでね、はい、かなり上海とかとは時間のずれが大きいのかなと思うんですけど、はい、そうなんですね、はい、日本も時差があるっていう、それはそうですよね。そうですね、ね、うん、海外本当にね、あの海外にいる人に連絡するのは大変です、はい、まあ、ね、国によると思いますけど、はい、オーストラリアとかは比較的、オーストラリア、ね、ニュージーランドの人にかけるときは、はい、あとまあアジアもまあそんなに大変じゃないんですけど、はい、まあ、昔から その親友は今あのずっともうアメリカに住んでまして、はい、幼なじみっていうか、で時々彼女の声聞きたいなと思うと、はい、今何時だっけっていうのを計算して。そうですよね、うん、もう本当にあの、うん、ちょっと前までは2引いてひっくり返すって、はい、言われたので、朝の10時だったら、こっちが10時だったら2引いて8で、夜の8時、はい、向こうはっていう感じで電話をっていう、なってると、なんか国内でもなかなか電話ってできないのに、はい、なんかそれ考えてるとだんだん電話が遠のいていっちゃって、あ、今寝てたらどうしようとか、あ、ね、まあ LINE とか、まあ、そんな寝てたら寝てたで出ないだろうし、はい、いいかなと思うんですけど、電話って言っても今もうあの LINE とか FaceTime、はい、タイムとか、はい、そういう電話でかけてしまうの で、はい、本当に嘘みたいですよね。無料で ね、 もうそうですね、海外と喋れるっていい時代になりましたよね。すごいですね。考えられないですよね、一昔前から。そうなんですよ、はい、で、あの公衆電話からも国際電話ってかけれるんですけど、もうすごいですよ、あの声がバシャバシャバシャ、すごい勢いで落ちてくあっという間に何千円、もういっぱいコイン持って、あの昔、はい、あのかけた時とかね、はい、あの、あ、逆ですけど、イギリスから日本にかけたとかで、はい、その公衆電話から、はい、もうすごいコイン持って、はい、なんかこうやりに行ったんですけどね、もう絶えず入れ続けないといけないですよね。で、なんか肝心なところでブーッとけて切れちゃってあららみたいな、なんか最初だって元気とか、はい、どうとかっていう話から始まるので、はいはいはい、でいよいよ重要な部分にってなったらブスってかで、ああ声がないみたいな、すごいです、もういやすごい値段でした。高かったですもんね、本当にね。で、はい、なんか KDDI あなんかね、そっちに登録すると安いだとか、はい、いろいろねやって、本当にずっとその友達とも連絡取ったりしてたんですけれどもね、はいはい、今は本当ありがたいです。そうですよね、電話料金がかからないっていうのが、はい、うん、すごい時代になったなって。無料で話せるとか、スカイプで、ね、そうです、相手の顔が見えるとか。そうなんですよ ね、 そうですよね。だから離れてても、はい、すごい近くにいるみたいなね、はい、感じでね。そうですね、うん、あのよくご主人が海外赴任とかね、はい、されてる方ももう毎晩電話で喋ってますからとかって言って、そうですよね、パソコンでね、はい、もうあのお子さんの成長とか、成長度合いとかね。そうですよね、うん、なので本当にね、あのいい時代になりましたけれども ね、 そうですね、あのこんなに日本に時差があったってことは知らなかったので、はい、そうですね、はい、はい、それでは先生、今日もいつものコーナーですね、はい、はい、いつものコーナー行きたいと思います。はい、大森和代の愛のお裾分け。はい、では由美ちゃんから読んでいただきます。はい、今日は美香さんからのコメントですね。はい、
最近自分の人生を早く終わらせたいと強く思うようになりました。罰の当たるようなことをしてやるべきことをせずには何も仕組まれないこと、寝る場所と仕事があるだけでも感謝をしなければいけないこと、分かってはいるつもりなのですが、良い方向に向かうどころか年を重ねるごとにしんどいと感じることばかりが起こります。やけを起こしてしまいます。年を重ねるごとにというのが辛い。もう本当に疲れました、というコメントですね。はい、美香さん、どうもご質問ありがとうございます。お辛い中ね、こうしてご質問を書いていただいて、どんどん辛くなっていくってことなんですけれども、本当にね、自分が辛い時、もういや、もうこの文明明日終わらないかななんて思ったりとかね、する気持ちはとてもわかりますし、まあ、やけになると言ったらあれですけど、もうどうでもいいやっていう風なね、気持ちになってしまわれる。でも、人生修行ですから、もう楽しいことよりは辛いことや苦しいことの方が多いのは当たり前っていうね、そういうことでもありますし、美香さんがやっぱりお辛くなるっていうのは、今目の前で、美香さんの目の前で起こっている現状であったり、自分に起きていることを受け入れていないから辛いということもあるかもしれませんし、美香さん自身が自分のことを考えている時間が日常において多くなってくると余計辛くなるんですね。自分のことを考えてるから、なんか自分がかわいそうとか、自分こんなに頑張ってるのにとか、自分に対してなんでこんな態度を相手は取るんだろう、なんでこんなきついこと言うんだろうとかね。でも相手のことばかりを考えていたら、あまり自分のことを考えていない時っていうのは、相手のことばっかり考えて行動している時っていうのは、そんなに腹も立たなかったり、あんまりこうなんかそういう不平不満が湧いてこないっていう、そういうことはね、あるものなんですね。ですから、美香さんも少し意識をされて、人のため人のため人のこと、あの人は今日何してほしいかな、とか、あと嫌な人がいたとしても、それは昨日のあの人であって、今日のあの人はどんな顔してるんだろう、私とどんな風に喋ってくれるのかなとか、今日のその時その時の相手を見ていく、その時その時の状況を見ていくということに切り替えていかれてみては、なかなか難しいですけれどもね、どうかなと思います。あとは前向きに物事を考えていくような習慣をつけていくということですね。前向きに、すごく嫌なことが起こったとしても、また例えば高速道路を走ってて、もうせっかく急いでるのにってパンクしてしまったと。でも、パンクしたのも意味がある。やっぱり自分ももっとね、こう、車の整備を普段からしとくべきだったとか、あと、このパンクによって、本当に大きな事故に至らず、自分はこうして無事で、車だけの交換で済んだ。本当にありがたいことだったとか、そういうふうに、何かのお知らせだよねって、でもすごくいいことだったっていうふうに、こういう、ピンチをチャンスに変えていくっていうんですかね。そういうことができるようになっていくと、ちょっと辛いことや苦しいことも、これもチャンスだっていう、辛いこと、苦しいこと、大変なことが起こるということは、その後、素晴らしいことが待ってるよっていうお知らせでもありますのでね、もし、そんな風に捉えていただいて、辛いこと、苦しいことを素晴らしいことへと転換していこうという、そういう風に美香さんが強く思われたら、これからどんどん楽しいこと、いっぱい起こってくると思いますのでね、また一緒に頑張っていきましょうね。はい。はい、先生、今日もありがとうございました。ありがとうございました。苦しい時こそ人のためっていうのは、よく先生がお話になりますね。はい、本当にね、そうなんですよね。本当に人のことばっかり考えてると、はい、自分のことを悩む時間がなくてですね。はい、それも自分を大事にしないってことになってちゃうかもしれないんですけれども、はい、自分のことをあまり考えてる、自分の気持ちを分析してみたり、いろいろ、そういう時間がないかなとも思いますね。はい、はい、あとやっぱり自分は一人では生きていけませんので、はい、周りの方がいて自分がいるっていう、はい、自分がいて周りの人がいるんではなくて、はい、そこを周りの方々がいらっしゃって、そして自分は生かされてるんだとかね、はい、そういう考え方に変わっていきますと、すごくこうちょっとした親切がすごいもうありがたいことに思えたりとか、はい、っていう心の変化がね、はい、現れてくるのかななんて思いますけれどもね。あ、そうなんですね。はい、美香さんも
お気持ちが ね、 少しでも美香さんね、はいはい、美香さんも一生懸命頑張って、ね、生きておられるのでね、はい、きっとこういう苦しみがね生まれてくると思うので、少しちょっとだけこういろいろ考え方を変えていかれるということをね、はい、そうですね、はい、またどっかでお会いしたいと思います。はい、はい、今日もありがとうございました。ありがとうございます、はい、先日、東京で鈴木亮平さん、はい、お会いしましてね、セゴドンの、そうそう、はい、昨年 ね、はい、ね、昨年のセゴドンはあれ役作りですごく恰幅よく大きくなっておられたんですけれどもね、はい、東京でお会いした時はもう鈴木亮平さんの息子さんっていうぐらいもうなんか若々しくて、実際の鈴木亮平さんにお会いになったんですね。そうなんですよ、はい、でシューッと細くなっておられて、でまあそれは、以前もよくお話ししてた早めっていう映画を作ってくださった塩谷俊監督というね、もう6年前にちょうど肉体を、ね、脱がれたんですけれども、その監督さんのちょうど、まあ、7回忌に当たる年でしたの で、で鈴木亮平さんは塩谷俊監督が鈴木亮平さん の、初めての主演映画を、再びという映画を、作られて、で塩谷さんはタレント養成学校もしておられましたので、そこの生徒さんでもあられて、で鈴木くんをぜひ主役にということで、主役を務められてね、でその頃から塩谷さんが絶対彼は売れるからって、絶対を素晴らしい大俳優になるってことをねよくおっしゃってたんですよ。そうなんですね、で背も高いですしね、まあ、素敵ですからきっとね素晴らしい方になられますよね、なんてお話ししてたんですけれどもね、本当にここ最近のねご活躍を見ますと ね、もう大俳優っていう感じでね、本当に塩谷さん生きておられてね、見られたらとても喜ばれたんじゃないかなとか思うんですけれども ね、とってもいい方で、その鈴木さんもその、まあ、こじんまりとした回でしたので、で鈴木亮平さんが司会進行役をやられて、でタレント養成学校の生徒さんたちもいっぱい来てらっしゃったんですね、でずっと、やってくださって、すごくねお話もしてくださって、個人的にもね、お話ちょっとさせていただいて、一緒に写真撮りましょうかって言ってくださって、一緒にツーショットで写真も撮っていただいて、でも本当に塩谷さん、鈴木さんが締めの言葉を最後4分ちょっとぐらい喋られて、まあ、横から何気なくこうその姿をこう撮らせていただいてたんですけど、そこにね光の玉がねピュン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 いっぱい鈴木さんの腕の上だったり飛んでるんですよ。それ実際映ってたんですけど、まあ、ちょっとお見せはできないんですけどね、で最後すごい光になってぼよってね出て、本当にその塩谷さん の、 大学時代の後輩の方とかには見ていただいて、あと塩谷さんの右腕だった方のプロデューサーさんとかにもね見て、画像は見ていただいたんですけど、あ、これ塩谷さん来てますねってみんな分かってくださって、すごくすごくありがたかったですね。本当に素晴らしい方だったので、鈴木亮平さんまだまだこれからすごくますますご活躍されてね、素晴らしい俳優さんにさらに素晴らしいですね、いろんな賞も取ったりされるのかななんて思ったんですね、で6ヶ月で20キロ痩せたと言われて、すごいですよね。役作りでいつもね太ったり痩せたりされますもんね。もう本当に素晴らしい、お役者さんだなと思いました ね、 そうですね。はい、なんかそんな話で、なんかプチ自慢みたいです、すいません。はい、またね、じゃあ明日はいよいよ金沢講演会、そしてね、また来週盛岡、再来週東京スペシャルセミナーとね、続きますので、暑いですけどみんなついてきてね、はい、ではまた来週お会いしましょう。 See you next week. Bye.